そういえば、ナイキストアで買ったものを紹介するのを忘れてましたね。1日に家族と仙台港のアウトレットに行ってきて、ナイキストアに行ってきたんですよ。なんか、時間なくて結局、ナイキストアにしか行かなかったんですけれども、靴と服を何枚か、この服早速、着てみたんですけど、めちゃくちゃ良かったですね。こんな感じの。半袖だからね、多分、というかもう、時期的にもう半袖はすごい寒いから、せっかく買ったんで着たかったから、これ着て、その上にこう、パーカーとか羽織ってっていう感じで着たんですけれども、この、前は、なんて言うんでしょう、ナイキのロゴがあって、なんか緑ベースの、裏こんな感じ。めちゃくちゃおしゃれ。あと、服も、これも半袖なんですけど、こんな感じですね。裏は何もないんですけど、青っぽい T シャツで、こう、白地にナイキって書いてあります。ちょっとシワがすごいですけど、なんか、なんて言うんでしょうね。ノスタルジックな感じのナイキのプリントが入ってますね。めちゃくちゃおしゃれ。ちょっと近くで見ると、ちょっと、この、かすれた感じというか、こういうのが、いい意味で、古い感じで、すごいおしゃれです。あと、ズボンも買ってきました。これあれですね、スウェット的なやつで、スウェットがもう少し欲しいなと思ったので、買ったんですよ。これめちゃくちゃおしゃれで、ナイキのロゴがいろんなところに入ってるんですけど、こう、いろんなところに散りばめられてるんですよ。こう、いろんな色のナイキのロゴが、こう、いろんなところに散りばめられてるっていう感じ。でもパッと見はあんま派手じゃないっていうので、スウェットです。あとは、靴も、スニーカーも買いました。こういうデザインのやつ。横にこの緑でナイキのロゴが入ってて、アクセントで青が入ってるみたいなタイプのスニーカーなんですけれども、エアフォースですね。エアフォース。エアフォース1個持ってるんですけれども、好きなので買いました。この色合いがなんか良くて、いいですね。うん。これもめちゃくちゃ安くて、やっぱさすがアウトレット。7000円とかで買いましたね。定価がいくらかわかんないですけれども。良くないですか？この色味がね、気に入ったんですよね。っていう感じかな。意外とですね、アウトレットとかで見つけて買ってくるとお得ですよ。結構ね、靴とかも1万円しないでかなりいいのがあって、T シャツなんかは3000円ぐらいで買えるんですよ。なので、すごい。アウトレットで買うのおすすめですよ。なんかね、サイズが結構、靴のサイズ、服もそうなんですけど、自分靴のサイズがでかくて、なので、どこのお店行っても在庫なかったりするんですけど、アウトレットだと意外とでかいサイズの靴とか服もあって、かつ安いっていう。なので、すごいいいですね。機会があれば、もう一回なんか買いに行きたいですね。冬服が全然なくて、長袖ですね。冬に着るような服がないので、なんかいいのがあれば。でも、そんな冬服とかないっすよね、ナイキね。ナイキだけじゃなくて、アウトレットがすごい安いので、今度冬服買いに行きます。さて、朝のコーヒーです。うん。うまい。ここを左折すると、左折してまっすぐ行くと行けるはずだけど、すごい遠回りしてる気がする。だんだん紅葉が綺麗な時期かもしれないですね。紅葉めちゃくちゃ好きなので見に行きたいですけど、まだ見頃じゃなさそうですね。でも十分綺麗な感じになってます。風が強いな。かなり風が強い。そこに地下鉄の台の原駅があって、
あそこにセブンイレブンがあって、こっちに行くことになってます。地図上だと。あれ、こんな感じだったかな。ここまっすぐ行くと着くっていう風に地図には書いてあるんで、進んでみます。いや、本当に久しぶりすぎて道を忘れております。多分もっと近く行けるルートがあるんですよね、公園の逆側に。だから今回のルートは結構遠回りしてると思うんですよ。だからその半分くらいの距離で行けるルートがあると思うんですけど、また今度調べよう。あ、着いたわ。着いた。ここに止めていいのかな。みんな止めてるから止めたんですけど、無料でいいんですかね。大野原森林公園です。めちゃくちゃ久しぶりに来た。半年ぶりぐらいだと思いますけど、春くらいに来てた記憶があるんですけど、久々に来てみました。紅葉が綺麗かなと思って。そしてここの公園かなり広いので面白いんですよね。このでっかいパーゴラみたいなところがあるところが地下鉄大野原駅からすごい近くて、ほんと徒歩3分ぐらいですね。なので仙台駅からもめちゃくちゃアクセスいいのに、すごいこの森の中にあるみたいな雰囲気があって、すごいおすすめです。自転車で来るのは結構大変なんですよね。ここら辺勾配が多いのでアップダウンが激しいんですよ。なので自転車結構きついんですけど、公共交通機関が結構発達してるので、地下鉄が一番便利ですかね。あとバスとかも多分うちからだとバスの方が来やすいと思うんですよね。地下鉄は通ってないので、大野原行きのバスに乗れば一番来やすいんじゃないかと思うので、かなり疲れた。30分ぐらいかかるかな。で、かなり上り坂が多いっていうのがあって、今このなんか茂みの中の道を歩いてますが、ここ抜けるともっと広い広場的ななんか人工の湖があって、めちゃくちゃ開けたところに出るんですよね。ちょっと歩きます。今年の夏がめちゃくちゃ暑くて30度超えは普通だし、湿度もめっちゃ高かったんで、もう全然外に出る気にならなくて、夏とか結構長い休みあったんですけど、もうずっと家に引きこもってたっていう感じで、全然夏にどこも行ってなかったので、もう涼しくなったら秋はもう積極的にいろんなところ行こうっていう風に思って、結構秋っていう季節も四季の中で一番好きだし、こう午後になっても早朝みたいな気候だったり、あと紅葉も綺麗だしっていうことでめちゃくちゃ好きな季節なんですけど、10日ぐらい前からもうかなり涼しくなって長袖になってますが、なので結構ベストなシーズンなので、ちょっと積極的にいろんなとこ行きたいですね。冬はね結構強いんですよ。自分氷点下近くなっても結構出歩いたりしてるので、冬も強いです。この気持ちいい季節にいろんなところ行こうと思います。でもさすがに仙台もこれ引っ越してきてもう1年半経つんで、結構いろんなところを開拓した感じがするんですよね。 SNS とか見てて仙台が出てきても、ここ行ったことあるなっていう場所が結構あったりして、結構いろんなとこ行ってるんだっていう感じがしますが、まだまだ行ったことない場所もたくさんあると思うんで、そういうところ探して行きたいです。今のこの歩ってきた道が3キロぐらいあるようですけど、結構歩いてみるとあっという間です。でもこれ戻るときは上りだから結構きついかもしれないですけど、人いっぱいいますね。みんなこの季節が気持ちよくて外に出てるんでしょう。このでっかいレンガ造りの建物が地下鉄の駅です。地上に出てるんですけど、仙台の地下鉄には4つ地上駅があって、そのうちの1個ですね。なので地下鉄さっきのところがその地下鉄大野原駅っていう駅の最寄りで、今のウォーキングコースを歩いてくると
ここの駅に着くっていう。だからちょうど地下鉄1駅分ぐらいなんですよね。旭ヶ丘駅だっけかなっていう駅です。地下鉄の雰囲気全然ないですけどね。ご来園くださいましてありがとうございます。樹木や遊具などを大切にしましょう。野球やゴルフの練習などの遊具はやめましょう。上りそこそこきついです。運動不足が出てますね。さっきとは違うコースで、戻ってますが、いや疲れる。息切れが半端ないです。完全に靴間違えましたね。これじゃなくて歩くように買ったもっとソールが分厚い靴があるんですけど、これだとソールが薄くて、こういう砂利道とかだと凹凸が痛いんですよね。ソールが分厚い靴を履いてくればよかった。やばい、息より遠く感じる。この上りっていうのと地面が悪いっていうのがあって遠く感じます。多分距離的にはなんならこっちの方が短いんですよね。2キロくらいって書いてありました。よし、ちょっとここで作業します。いやすごい快適でいいんですけど、やっぱね他がいると寒いんですよね。歩ってるとそうでもないんですけど、なので上着持ってきてよかったです。なので動いてると意外と快適なんですけど、ただ座ってるとそこそこ寒いです。やっぱ外で作業するのめちゃくちゃ気持ちがいいですね。外にいる時間ってかなり好きなので。やばい、なんか気づいたらめっちゃ暗くなってる。これ完全に暗くなる前に退散しないと。作業に没頭してたらすごい暗くなってしまって、ここ街灯がないから夜になったら真っ暗だと思うんで、ちょっと退散します。多分もう少し行くと最初のところの広場に出ると思うので。よいしょ。やば、暗。あれピント合ってなかった。なんかあれピントが合わないですね。なんとかピント合ったけど暗、怖い。よし、やっと戻ってきました。ここ通ってきたんですけど街灯一つないから本当に真っ暗です。多分帰りはずっと下りなので楽だと思います。
この公園も一歩外っても普通に街中なんで便利なんですよね。そしてこの地下鉄の駅とバスのバス停が一緒にあってめっちゃ便利。昨日気になって買ってきたこれを食べてみます。セブンのカップラーメンのボンゴレビアンコ味。めちゃくちゃ気になるんですけど。ではこの専用のスープをかけていただいてみます。ボンゴレ味のカップラーメンってどんな感じなんでしょうね。あ、なんかちょっとこれびっくりですね。ちゃんとボンゴレの風味出してきてますね。まんまボンゴレの味がしますね。思ったよりボンゴレ味でびっくりしました。スープとかも、パスタの下に溜まってるような、なんて言うんでしょうね。だし汁的なパスタソースみたいな感じの味がしてて、しかも飲めるっていう。あ、美味しいですね。なんかラーメンだからやっぱり和風寄りなのかなと思ったんですけど、なんかしっかり洋風ラーメンみたいな感じで、言われなくてもボンゴレ味ってわかるような感じですね。これは美味しいかもしれないですね。おすすめです。寒いのを覚悟して出てくると寒くないんですけど、寒くないと思って出てくると寒いっていうパターンですね。でも風が強いな。コンビニで印刷をしたくてこのクリアファイルと USB メモリだけ持ってコンビニに来たという。よし、終わり帰ります。